うわ、もうなんだ。冷たさどんな感じだ？とりあえず降りてみるか。あー、意外と降りれるところが少ないか。おっ、冷たい。よいしょ。ちょっと上から行かなきゃいけないっていうのがナンセンスだけど、でもそこのところもワンチャンいそうかな。あ、これ上から来た泥水とかでバレたりするのかな。いやーん、おー、これはいい感じだな。ぜひとも右から回っていきたい。ここから回っていけるかな。よいしょよいしょ。あ、竿はしまうべきだったかもな。よいしょ。果たしてこの上から行った感じで、パキパキなっちゃって釣れるのかどうかは怪しいけど、そもそもいるのかもどうかも怪しいか。いなさそうかな。本命。10秒ってことは結構深いな。うわ、もうなんだ、うわ、なんだ、うわ、マジか、うわ、なんだ、今のめっちゃでかい。なんだ今の。めっちゃ持ってかれたんだけど、なんだ。
うわマジかよ。なんだ今の。うわマジかよ。ちょっと待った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 。なんだなんだなんだ。もう一回反応してくれっかな。ちょっと怪しいけど行ってみるか。いや今ので結構バレたかな。無理かな。もう一回針にかかったもんな。ちょっと無理そうかな。よいしょ。あここに